はい、皆さんこんにちは。アメリカ代表の戸崎学士です。早瀬さんから今日連絡があって、NF1 の PV が完成したということなので、ちょっとそれを見ていきたいなと思います。すっげえ髪の毛だなこれすごいな。見ていきましょう。やべえ、なんかちょっと緊張すんな。おお、いいねいいね。おお、え、めっちゃ怒ってくれてんな。じゃあ汗がトイチってる。まあでもいい感じだね。着て一番最初に持ったのがすごい軽いなって。マジか。ちょっと恥ずかしいな、自分のことこうやって見んの。オッケーオッケー。ちょっとかけてみますね。っていうのと、あとやっぱりこうキレがすごい表現しやすい、こう道着の音がすごい決まったなって、こうすごい自分で実感できるような道着だなって思いました。やっぱこう軽さとこの可動範囲の広さがこの道着の良さだと思うので、すごいスピーディーな方にもすごく合うと思うんですけど、こうゆっくりの技でこうすごい大きな技を表現したいときにこの道着はすごい使えるなと思いました。型をやってるときにこう腕がこうすごい進むっていうか、こう行きたいところに行って、かつもうちょっとこう表現力を出せるようなこう間合いっていうんですか、間合いまでこう手が伸びるかなっていう感じがしました。海外の選手、こうすごい力強い選手が多いんで、そのパワーを出したいとなると、やっぱりこう手を速く走らせたりとか、こう速く移動したいと思うので、こう道着を軽くするっていうのはすごくこう画期的なアイデアだなって思うと思います。かっこいい。はい、以上はハヤテの NF1 の PV でした。 NF1 の時に、チャタンヤラクーシャンクーコリューのやつを打ったんですけど、やっぱりこうね、新しいこう道着を着るということですごいちょっと心配だったんですけど、初めてこう道着を着た時のあのゴワゴワ感があるじゃないですか。あの一回も着たことない道着、あの感じだとやっぱり打ちにくいだろうなと思ってたんだけど、いざ着てみたらもうめちゃくちゃいい道着で、こうまあ動画でも言ったんですけど、やっぱりこうキレを表現できるかなっていうのが一番感じたかな。であとやっぱりこう生地がものすごくいい、とってもいい生地を使って道着を作っているので、他社に負けない道着を提供できてるんじゃないかなと自分は思います。何が一番びっくりしたかというと、やっぱりハヤテのその対応力っていうんですか、道着の採寸を送って、ちょっとここ直してもらいたいなとか、ここをちょっと直してほしいなって時に、すぐ変えてくださって PV に間に合わせてくれて、本当にもう完璧な道着の状態で出してくれたので、本当にカットもとても素晴らしい道着になっていると思います。自分もこれからハヤテの道着で試合に出ると思うのですが、まだまだハヤテも自分もどんどん強くなっていくと思うので、ぜひハヤテの道着皆さんも着てください。お願いします。では次の PV の時のリアクション動画でまた会いましょう。